8月に見えてきた。じゃあお願いします。はい、お願いします。来年だったら平山さんにサボってちょっと。Peace
みんななんかこのぐらいのイメージでいるんですよ。俺もこのぐらいのイメージ。
Hey,
あと10回ぐらい行きたかったな。まだまだ全然足んないでしょ。よし君。頂戴してなかった今。おかわりしてたよね。頂戴して。はい。はい。はい。後ろ。